しんど。マッチしない。クリップは髪留めのこと。これはマガジンよ。赤ん坊の時から俺様はグレネードで遊んでた。私は証拠を持って能力を測る。今回のチャンピオンを紹介します。ほとんどがずっと下を見てるね。それでいい。楽に勝てるなら大歓迎さ。さあついてきなさい。私がジャンプマスターよ。俺のヒューズに火をつけたな。私に逆ジェットの準備を急降下するわよ。材料を取得。
タック。次のリングの場所が分かった。マップを見ろ。カーゴボットを撃った。リングの中だ。ちょっとアクション変な場所を発見。レベル4だ。新しいキルリーダーが誕生した。他の虫と変わりはない。モルモットのためにまた一つ変数を用意した。援護お願い。クラフト中よ。トラップを設置する。すぐにデータが取れるだろう。ケアパッケージは商品を引き寄せてくれる。クラフトしている。助かる。ガストラップを一つ追加する。アルティメットが使える。実験を始めよう。変数を展開する。スコープを発見。中距離用だ。私がもらおう。ありがとう。敵を発見。了解。標的発見。あっちにザコがいたぞ。あっちにザコがいたぞ。撃たれている。報告。新しいキルリーダーが生まれました。シールドをリチャージする。標的を発見。敵を発見。ダウンしてしまった。邪魔だ。ナックルカッターを発射する。敵がシールドを割った。敵がシールドを割った。見つかった。操作開始。どちら。敵のシールドを割ったシールドをリチャージ中。傷を手当てしている。敵をダウンした。標的。罠を設置。動きを待つ。グレネードだぞ。発砲中。リロード中。吸い込んでみろ。私と同じ。撃たれてる。シールドをリチャージ。スモーク中。今のキルで部隊の終わりが示されたな。回復中だ。すぐに終ボわる。ディシールドを発見。レベル4だ。持ってなければ使って。ラウンド2。リングのカウントダウンが始動。
動中です。レプリケーターが降りてくる。トラップを設置する。すぐにデータが取れるだろう。カーゴボットを撃退。拡張エネルギーマガジンを見つけた。レベルどういたしまして。敵発見。あっちに敵がいる。残る部隊は半分のみ。見つかった。敵のシールド終わった。一人見つけた。罠を設置。動きを待つ。ガストラップ。脱出する。敵のシールド終わった。スモークを使う。シールドをリチャージ中。標的を発見。アルティメットは使える。独立変数を加えた。スモーク注意。フライを発射。テルミットを投げる。俺の撃たれている。シールドにパワーを注入。ダウンした。シールドをリチャージ中だ。フラグを投げる。食らいなさい。痛みを感じる間もないわよ。罠を設置。アークスターを投げる。ガストラップを設置する。私と同じチームでよかったな。シールドをリチャージ中。フェニックスキットを使う。このドアは閉まってる。シールドバッテリーを発見。クラスターを放つ。ここは防衛に適している。さあ、ナックルクラスターだ。まさにクソ別部隊が割り込んできた。シールドをリチャージ。リングは近い。残り45秒。心地よく。テルミットを投げる。リングは近い。あと30秒。行くぞ。傷を手当てしている。シールドをリチャージを見つけられるはずだ。撃たれてる。あのエリアを調べた。2個目の部隊から撃たれているぞ。シールドをリチ現場をャージ中。ここで確認。グレネードが来る。トラップを設置する。すぐにデータが取れる。
あげる。変数を展開する。私は一人見つけた。応急処置を行うわ。ケアパッケージが来る。投下地点に向かう。ガス敵のシールドをぶっ壊した。敵のシールドをぶっ壊した。罠を設置。アクスタを投げた。シールドにパワーを。見つかった。私の視界は良好だ。現在から同時に攻撃されている。シールドを一人一つだ。被害者を見てた。私の視界は良好だ。繰り返し。敵を撃破。被験者のシールドを割った。まだよ。ガストラップを設置する。リングは違い。シールドをリチャージ。シールドバッテリーを投げ。被験者を見つけた。誇りを持って見つめなさい。落ちてる。ダウンした。誇りを持って見つめなさい。移動する。見つかった。敵のシールドを割った。ガストラップ。これで医療処置を施す。リロード中。回復中。援護をお願い。新しい変数を導入しよう。リングまであと少し。残り10秒。独立変数を設置する。ガストラップ。変数を展開する。リロード。標的をダウンさせた。進化シールド発見。レベル5だ。独立変数を加えた。キル確認。ナイスキルだ。医療キットを発見。待って。シールドをリチャージする。ラウンド5リングのカウントダウンが始動。こっちにジップラインだ。あのエリアを調べた方がいい。リングはすぐそこだ。残り1分。スモーク注意。ここで防御体制を取ることを進める。ガストラップ設置完了。ガストラップを一つ追加する。敵を発見。ここは防衛に適している。ナックルクラスターを撃つ。ガストラップ設置完了。ナックルクラスターを撃つ。キルブせよ。ありゃ敵だ。準備完了だ。罠を設置。回復中だ。すぐに終わる。標的をここで見た。被験者を支援した。リロード中。おい、リングの中にいるぞ。標的をダウンさせた。あっちに敵がいる。操作開始。ガンガン撃つわよ。一人見つけた。
撃されている。シールドをリチャージ中だ。モルモットのためにまた一つ変数を用意した。ニコルの部隊から撃たれているぞ。新しい変数を導入しよう。移動する。ダメージを受けてる。待って。シールドをリチャージする。シールドをリチャージする。変数を設置する。敵のシールドを割った。ガストラップを一つ追加する。リングは近い。閉じるもあっちにザコだ。記憶力点数を一つ追加した。敵のシールドを割ったわ。敵のシールドを割ったわ。リングが30秒で閉じる。遠くはねえぞ。敵部隊最後の一つ倒した。敵を確認。ガストラップを設置する。シールドをリチャージ中だ。リングが近い。私の仕掛けが良好だ。攻撃されている。危険さを見せた。敵のシールドを割った。見つかった。脱出する。ナックルクラスターでも食ってろ。シールドをリチャージ。雄大から同時に攻撃されている。撃たれている。変数を一つ追加した。許してあげる。兵士を気に入った。新しい変数を導入し、シールドをリ危険者を発見。ダメージ。どんまいどんまい。ああ、あちょある。体調悪し。私は恐れない。今までこれからラバンラーン。
めに来たの。遊びましょう。今回のチャンピオンを紹介します。ジャンプマスターは私をちんたらしてると蹴飛ばすわよ。君の努力は認めるけど今回負けたら100点はあげ私がジャンられないねプマスターよ。すべての声を聞けば勝つことができる。すべての選択が重要よ。僕のグラップル便利そうだったでし行くわよ。準備して。ファーストキル発生。ファーストキル。ラウンド1、リングのカウントダウンが起動。リングの中にいる。心配事が一つ減ったわね。カーゴボットに攻撃。拡張ライトマガジンを発見。レベル3だ。持てる弾薬が増える。敵の姿を確認。警告、リングの閉鎖が始まっています。すでにリン敵のシールド終わったわ。発砲中。スナイパーアーモが切れた。スナイパーアーモー発見。フラグを投げる。ケアパッケージ輸送中。スカープ発見。スナイパー用だね。ケアパッケージ交換。敵のシールド終わった。リロード中。ここに敵がいる。敵のシールド終わった。テルミットを投げる。撃たれてる。敵のシールドを攻撃されてる。シールドを強化。シールドをリチャージ中。グレネードだ。敵のシールドを割ったよ。ダガーを起動。脱出する。どうする。見つかった。スモーク放出。敵のシールドを割ったよ。繰り返し。見つかった。脱出する。ここに敵。手当てする。シールドをリチャージしないと。待って。シールドをリチャージする。敵がここにいる。撃たれてる。こっち攻撃を受けてる。敵をダウン。移動する。見つかった。移動する。見つかった。敵のシールドを割ったよ。リロード中。こっちで攻撃を。ライダーも切れた。リロード中。攻撃しよう。さあ、ここにいた。こっちに回復中の敵がいる。
一人を仕留めたな。思い知ったかしら。シールドを強化してあげたのは誰でしょう。待って、シールドをリチャージする。回復中、援護して。回復中。でも警戒はしてる。回復中、援護お願い。シールドをリチャージしてる。ちょっと待ってて。手当てする。リド近くに敵がいる。シールドをリチャージ中。うちのことなら気にしないで。回復中。攻撃を受けてる。シールド強化ね。標的に命中。ここを見張っておこう。シールドをリチャージ中。回復中、援護して。スコープを発見。中距離用だね。シールドをリチャージ中。少し止まる。応急処置を行うわ。少し止まる。応急処置を行うわ。ラウンド2、リングのカウントダウンが始動。みんなあっちへ行ってみましょう。新しいキルリーダーが発定しました。レプリケーターを輸送中。新しいキルリーダーよ。レプリケーターが降ってくる。向こうにケアパッケージがある。警告、リングの閉鎖が始まっています。敵を発見。ここから離れたとこにいる。よし、リングの中で。ケアパッケージ輸送中。ケアパ敵だよ。遠くにいる。アークスターを投げる。攻撃中。アークスター行くぞ。リロード中よ。敵兵を捕らえた。テルミットを投げる。見つかった。攻撃を受けてる。シールドを強化。敵をダウンさせたわ。敵のシールドを割ったわ。
撃破正しい選択をしたわ。こっちに敵がいる。ここに敵。射撃中。敵のシールド。敵を発見。あっち。敵のシールド終わったわ。シールド終わったよ。リロード。シールド強化ね。別の部隊が来るよ。味方じゃなさそう。敵のシールド終わったわ。標的がダウン。あっちにジップライン。攻撃を受けてる。さあみんな。近くにポータルがあるわ。あっちに敵がいるよ。レプリケーター接近中。ここへ行くべき。痛くしないから頑張って。はいシールド強化ね。見つかった。ここに敵がいる。敵のシールド終わったわ。敵のシールドを割ってやった。まだ後ろさせちゃダメ。大丈夫。スモーク注意。最後の一人を仕留めたわ。思いついたかしら。シールド強化 OK。 シールドをリチャージしてる。少し止まる。応急処置を行うわ。回復中。手当てする。警告リング閉鎖中。丸焼きにされる心配はないね。ケアもパッケージう次のリングに入ってる。ケアパッケージが接近中。装備の補充にちょうどいいね。こっちへ行こう。敵確認。攻撃中。見つかった。攻撃を受けてる。シールドキャンプよ。敵のシールドを割ったわ。リロード中。敵のシールドを割ったわ。敵のシールド終わったよ。航空を行きましょう。敵をもう一人ダウンさせテルミットを投げる。リロード中。敵を倒した。シールドをリチャージする。ここへ行くべき。リロード。標的がダウン。向こうにケアパッケージがある。邪魔参上。少し隠れろ。シールドを強化してあげたのは誰でしょう。移動する。見つかった。スモークを使う。見つかった。シールドをリチャージしないと。敵のシールド。撃たれてる。あっち。こっちで攻撃を受けてる。フラグを投げる。アクスター行くぞ。だよ。あっち。標的を発見。リングは遠くない。残り45秒。見つかった。部隊を丸ごと仕留めたわ。は、悪くないわね。いい判断。フェニックスキットを使ってる。残り10秒。リングは近い。リングの閉鎖を使っています。リングが動いてる。急いで。みんなセーフティーを外して。敵発砲中。敵を確認。こっちに来た感じ。誰か
中。次のリングにもう入ってテレビのグレネード行くぞ。シールド終わった。る。ドラゴンスカールよし。スモーク放出。敵のシールドを割ってやった。見つかった。攻撃を受けてる。敵のシールド終わったよ。リロード。はい、シールド強化ね。残る部隊は許してあげる。これで部隊は全滅。情けは無用よ。チャンピオン撃破。王者は空の上。敵のシールド終わった。標的をダウンさせる。見つかった。スモーク放出。これで部隊は全滅。情けは無用。シールドを強化するのは強化。シールドをリチャージしてる。ちょっと待ってて。残り10秒。リングはすぐそこよ。警告。リングの閉鎖が始まっています。攻撃されてる。ねえ、あっちに敵がいるよ。気をつけて。シールドを強化するよ。スモーク攻撃を受けてる。あそこに敵。もう一回。ドラゴン使う。気をつけて。リロード中。敵を確認。向こうへ行きましょう。シールドを強化してあげたのは誰でしょう。標的がダウン。GG エーペックスのチャンピオンとなりました。 GG。気持ちいい。休憩しよう。しんどい。